はい、皆さんこんにちは。福永ファームをご視聴いただきありがとうございます。 G ライダー SC57 です。今私はですね、鳥取県民体育館前の駐車場におります。前回ですね、2度ならず3度までも、動画が途中やめになってしまい申し訳ありませんでした。今回はですね、ちょっとおしゃべりを避けてですね、ちょっと走行音だけ取っていこうかなと思います。久しぶりにこの布施の運動公園っていうんですかね、来ましたけど、結構広い駐車場ですね。鳥取県民体育館ですかね。ここも久しぶりに来ましたけど、結構裏の駐車場も変わってましたね。はい、おしゃべりはじゃあこれぐらいにして、ちょっと走行音を楽しんでいただけたらと思いますので、よろしくお願いします。